うん。あー、どうしよう。うん。めっちゃ苦うしいん。よ。辛くないとか言われたらマジ死ぬうけど。ん。ね。あー、うでも、ん。なんか楽天のやつがよくわかんなすぎる時がビビる。うん。明日あたり届くよね、多分でも。うん。もうね、無理